海外旅行で競争ネタ、僕の競争ネタは毎回毎回やってる。じゃあ競争競争ネタ、お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。始まりました、デイスイルラジオ。ドラマライブじゃないと分かっておけさ、伸び伸び行くよ。ただ録画でどんな感じなのかをね、撮っとこうっていう。でもこれ、こういうのおまけとかで使われるで、ね、競争わしは競争じゃん。わしについてま、ね、あ、この状態をそのままで使われるんや、うん、一応ですね、皆さん今日は、日曜日、北条屋に今から行くんですけども、教祖の家にちょっとお邪魔して、今行く前の動画撮影をしております。ウッチーと、はい、今日はゲストで教祖に来ていただきました。よろしくお願いします。教祖、教祖って、教祖についてきたら間違いない、間違いない。教祖についていれば間違いないと。間違いないって、もう危ない匂いがしております。何も心配すること、何も心配することは。ちなみに教祖、何教なんですか。純一教。おお、ひねりがない。そんなうまい。まあこんな感じでね、ちょっとやっていきたいなと思っております。さあ、トークができるでしょうか。編集すれば何とでもなるけど、ライブはどっちにしてもね、最初の5分ない、あのカメラの存在忘れるまでの5分耐えきれるかどうかやん。ただあとはさ、もう30分も1時間になるし、そう、1時間が2時間になるし、実際気づいたらさ、もうカメラ回っとったってなるしさ、ちょっと笑おうっつって、そんなコンペ。ただいわゆるこのコアタイムにするのは初めてやってる。そうなんよね、それ1個実験。土曜日、あ、日曜日の明日まで休みの、うん、今日コアタイムやろう。それも1回やりたかった、うん、しゲストもね、うん、ちょっと呼びたかったし、まあ、ゲストももう最有機主力メンバーやけ、この3人でちょっとやるの、しかもちょうど北条でお祭りテーマでやるのもいいし、でそれぞれ一つなんかテーマ準備しようと。ああ、トークテーマね。トークテーマ一人一つ、俺はもう一つ準備しとく。これは今のところ何にも思い浮かんない。いつ釣り行くっていうテーマ。ああ、それもいいね。じゃあ俺はいつ来キャンするやん。で、来キャンって何って。動画見ろよ、見とけ。じゃあ来キャンって何って同じことを見るもん言うたけね。動画を見ろ、来キャン。え、見たら分かる、見たら分かるよになってる。そうなんですか。でもちゃんと他の説明する。来キャン今大流行り、知らん、知らんはずよ。純二さんは知らんって。でもね、純二さんは納得できるやつやと、純二さんが好きなやつ、純二さんが好きなのは間違いない、間違いない。ただその言葉聞いたことないなっていう、まあ、確かにね、まあ、ライピーかライキャンかっていう論争があったぐらい、まあ、そこはあとカメラ外でないでもいいやん、別に。いかんことなくない。いやでもね、それは俺もやりたいなとは思うし。いや、めっちゃいい、いいと思う。ただ季節はまあ春と秋かなって。そうだね、夏は死ぬし冬は寒いし、ね、だけん今からの流れで言うと秋来キャン、ね、一応分かっとってて秋来キャン、冬は温泉で、春は花、うん、で、夏は海。ああ、この流れで年間スケジュール組み立てていくけ、教祖。よし。教祖はあの、来てくれて、あの皆さんに説法をしてくれるだけでいいんで。よし、ウェイちゃん。ユーザー、あれ何？あれパスタ？パスタ、あの量のパスタ見たことないんやけど。すごい。でもこの間来た時もあんくらいあったよ。じゃあまだ向こうに25キロぐらい。25キロ。え、ジュニさんって日頃、いや、ああいうパスタしか食べてない。いや、食べてる。いや、質
要やろ、25キロ。いや、もうパスタ、うまいパスタを作るのにハマってて、で、うまいのできると結構もう毎回作って食べて、ちょっとなんかあの時の火加減がダメだったなとか、はい、とかちょっと最後に聞いて、最後とか食べてよ。例えばカルボナーラ作る時に卵黄と卵白の比率が結構大盛り空間、そうすると卵がいっぱい必要になって、で普通盛りだと卵黄卵白全卵1個に、あとプラス卵黄だけ入れるんだけど、それを多めのパスタにすると全卵2個入れたらなんかシャバシャバする。なるほどね。はい、いいですか。リゾット、リゾットは最近ちょっと遠のいてて、とりあえず最近いろんなパスタ、YouTube でイタリアンの店やってる人がやってる YouTube で作ったりとか。もし3年後にお店をするとしたら何やったんですか。リゾット。うるせえバカ野郎。パスタ屋じゃねえかそれ。5キロはいらんくね。いや、25キロってよ。いや、結構すぐなくなる。5キロであの量よ。25キロって言ったよね。25キロ。25キロって。あれで5キロやろ。あれは、ペンネやけん、ちょっと重いと。あ、なるほど。量が出るよね。うん、でも、あの隣も5キロね、あれで。そう、ストレートなやつは。すごい量よ。は、あれは、あれで5キロ。で、25キロあると。すごい量よ。もう備蓄やん。結構すぐなくなるって言い方だけどさ、いや、どんだけパスタ1回で食ってもさ、こんなぐらいじゃない？まあ多くて 200g とか。ってことは、あれ何日分？25キロって、重たっちゃう。いや、1年分ぐらい。いや、1年。全然。なくなった。ね、もうすごいね。うん、例えばあの量買った方がお得やけん、あの量にしとうとかってこと？それともいい？あ、それも海外のやつよね、これ。そうです、バリラっていう超一流ブランドの。ちょっとみんなに見てもらおう。5キロを5パックってこと？で、あと何キロあるんやったっけ？25キロ多分5キロが多分5袋入っとったこれがね、多分これさ、すごいパスタ教ですかね。ヨーロッパの家庭やないこれ。いや、だってちょっとやっぱり前世ヨーロッパ系なんやろうね。ああ、ちょっとやっぱ日本とちょっと違うもんね、ジュンさん。俺パスタこの量で持っといた初めて見たよ。キリスト、前世キリストかもしれない。これすごいよね。いや、でもちゃんとした作り方すると本当美味しくて。今日の夜は何を作ってくれるんですか。グリーンカレー。じゃあ素朴な質問していい？て素朴な質問だけどさ、こっちフーアイトーや、うん、こっちもフーアイトーや、うん、これなんで？あ、でも違う。これ食べようけん。太さが違う、これ麺。そう麺の太さ。こっちは5、こっち3、うん、こっち太いやつ、こっち細い。あ、じゃあトマト系のソースだと、それも使ったりとか。まあ、パスタ麺はわかるか。これペンネとかいう。ペンネ、いわゆるマカロニをね。ね。マカロニグラタンで使うようなやつやね。いや、これでパスタはでも、日本人あんまりね。こっちよね、やっぱ。いや、アラビアータとか。アラビアータ！アラビアータは日本じゃない。ペンスはアラブ人かもしれない。いや、アラビアータはイタリアのパスタで。いや、実はちょっとちょっと赤ちゃん今アイとこの2つをどれぐらいで消費終わる？今年年内やろ、これ。今年の分や。ペンネとかだと多分1ヶ月は持たないんですよ、ね。はあ、またさ、香辛料とかもあるけんね。あっちは普通のスパゲッティパスタも、ね、1ヶ月は持つか。持つかちょっと持った。パスタ麺、あっちの普通の麺タイプの方は。麺タイプの方とペンネと使い分け OK。じゃあ大体3袋でどれぐらい持つ？
いや、でも、うん、あの自分が思ってた以上に減ってくあれじゃあさ、ちょっと気づいたら、あれもうないってなってる。次さ、今日はさ、グリーンカレーの回やけど、はい、うん、次回、パスタの回、うん、いいですか。ジュンジさんが言うそのパスタをね、パスタをちょっとの会をやりたい。で、動画で作るのは動画で撮って編集して、生配信でそれを食べながら、次のお題を、ちょっとやる会を、設けてもいいですか？本当、パスタをあの量で、ほら、俺もさ、一人暮らしの時はパスタ食べるやん。食べるっちゃうけどさ。まあ、買って1キロなんや。で、1キロで、1回400ぐらい食うっちゃう、1回で。これぐらい食うそんな。これぐらいボソボソ。400は結構やね、うん、俺は200とかやけどね。でもほら普通の人がちょっと食べて200や、普通の人100や、うん、で100大盛り、普通の人が大盛りにして200や、200でパンパンや、でちょっと食べる人です300や、ってことは太った人が食べて400は普通。確かにね。だってココイチのカレー600食う人がさ、パスタが上ではやったら400したら、まあまあまあ分かるって感じ。え、ジュンさん、あれないと DJ ブース、 DJ ブースはそれを、ああ、なるほど。じゃあ次回はさ、ここにそれをあれ置いてさ、DJ もやって。音楽って著作って引っかかるか。引っかかる可能性はある。ミラーボールないと。ミラーボールないですね。むちゃくちゃやん、ミラーボール。いや、もうテクニカル専門やけんさ。いや、昔住んでた家は、なんかあったよね。自分で作ったミラーボールが回転するのにモーターつけて。思い出があるの？照明もミラーボールに。あるしさ。当てる照明つけて。ここで、撮影用のセッティングでも、ただ音楽は確かに著作権引っかかるか。でも DJ ブース組んで回しよう人おるけどね。おるよね。だけど著作権引っかからんやつやったら、キャップカットが著作権 OK かどうか調べてくれるのよ。うん、もうダメやったらもうその瞬間に思うんやで。でもオリジナルやったらいい。いや、その音楽フェスの動画とか普通に長時間撮ってるの。何がダメなんやろ。あのね、うん、音楽としての多分クオリティやと思う。要はこうやって撮ったの音って雑音と同じやん。うん、ガチャガチャガチャ。やけん多分大丈夫ないと。いやでも俺一回ね、音量違いじゃん。フロアの端に芝生もちょっとあって、カモンカモンって言ってて、来いよって言われてくるのかなと思って、行ってライト照らしたら、女の子が木にぶら下がって、で下で男がこう、やりよった。あ、ごめんみたいな。ケツ出とるやん、もう。しかもビジネスだよね。そう、ヨーロッパの子、かわいいよね。綺麗よね。おじいちゃんも普通にで、ロゼットソレですわ。わかる。中に。ダメだ。いや、ちゃんと読んだ。そう、もうこの、フェスのために、裏が作られてて。おそらくらしい。ちょっと電気消せ。反射して。これをちょっと。はい。どうするみーくんがさ、パンダの被り物した瞬間、すんごい変な踊りしだして、弾けたら、すごい幸せやと思うよね。それこそ、オタロックフェスティバルとかやりたいの。ああ、いいね。だけど、オタフェスとかいいやん。これ何やったっけ、名前。オゾラ。オゾラ。で、オタフェスで、要は、いわゆるほら、今、オタフって、いわゆる初音ミクとかの、曲を自分で作っと職人さんっていっぱいおるわけよ。いや、あれ、何だっけ、レモン歌っとる。米津玄師。そう、もともとは
いわゆる初音ミクとかの曲を作る人たちやった。自分で曲作っていわゆるあのボカロに、ボカロ職人って言われる、ボカロに歌わせてそれを楽曲として YouTube に上げるっていう職人さんやった。そういう風にオタロックフェスではその職人さんたちの新曲の書き下ろしがバリずっと流れるっていう。いやいいね。で絶対未公開のやつを出してくれるっていう。それこそさ、今日さっき言ったところもさ、あれもさコスプレフェスやん。まあ、うん、人数ちょっと規模がちっちゃいだけで、ああいうの好きな人がほら大橋ハロウィンとかも そうだよね。そこに音楽とこういう光が融合されて、うん、オタフェスいいね。まあ10年後ぐらいなんかそれこそあのリアルで言うと、まあ今やっとか分からんけど、もうクレアがブワーって盛り上がるぐらい、うん、いいね。俺らのなんか最初できるイメージ、まあ本当それこそ絶句を埋めるぐらいの、うん、イベントとかだったらおもろいけど、それこそ福岡のコスプレ団体がもう5団体6団体ぐらいが合併して年に1回でっかいイベント福岡でもやるとかね。だけどウッチーがそこのやっぱ発起人として総監督に、うん、でもそれこそもうでっかいイベントとしてステージもすごいでっかいのつけて、でもうそれがもう全国から年に1回福岡に人が集まるみたいなコスプレイベントが福岡でできたら面白いね。北九州はやるよって、北九州カルチャーボークフェスティバルっていうのがあって、それ11月の末にあるんだけど、そこは結構その北九州市も力入れとるし、いわゆる去年とかは神谷明、北斗の拳の声優さんとかも来たりとか。あ、結構ガチや、うん。ジュンさん、トロスピーどうぞ。電子タバコはここ OK よね。OK 何その自分のタバコがいいよ。いやじゃあ、いや前来た時にジュンさんに電子タバコやったらいいよって言われたけど。それで福岡でもこういうなんか音楽イベントを含めた北九州カルチャーポップって言うてステージイベントとかやってないと、ゲストが来たらトークショーをしますとか、公園に勝手に集まってコスプレの人たちが集まりますとかってなって、音楽フェスもしっかりやる、で踊ってることもやる、レイヤーさんも集まる、出店もある、それぐらいなんかいわゆるエンターテインメント性のガチガチに強いイベントをやったりとか、それぞれのジャンルの好きな人たちが集まればそれができるんですね。それが大事やと思う、好きっていう力。このクラブミュージックみたいなのをガンガンにかけるみたいなのは街中ではできんと思うけど、ただ昼間誰かと歌うぐらいのことは別にやっていいと思う。10年後とかでいけ。だけどね、春日公園がステージもあるんですよ。おー、いいやん、春日公園。で、
めちゃくちゃ広いんで、プレイヤーさんもめちゃくちゃ多い、まあ、一般の人ももちろん来ちゃうけど、でもちゃんと音楽ステージもある。こういうちょっと隠れておいたところにローバークラブっていうのがこういう教室、会議室があったらそれこういう教室を作ろうと思ったら春日やね、梅津さんこれ春日公園の春日公園で意外とイベントやってるちょっとうるさいのかなでも、やろうと思ってる人がおらんかっただけでやったら盛り上がるかもよ。まあ、ダメ元よ。俺らチャレンジャーやで。すごいよね。